はい、皆さん、こんばんは。皆さん、お元気ですか？昨日、インドについていろいろお伝えしたカビタと申します。もう一回、皆さんに紹介したいと思います。紹介させてください。私はインドのニューデリーからカビタ・ガケルと申します。皆さんにいろいろなビデオをアップロードしてインドのことをいろいろお伝えしたいと思っています。ですからこれからたくさんのビデオをアップロードするので楽しみにしてください。昨日皆さんに教えたようにインドはアジアで大きな国であって昔から大陸でとても大きな土地があって大きな面積がある国でございます。昨日教えたようにインドの中に昔はパキスタンとバングラデシュも含まれていたんですが今日またさらに教えたいのはインドとアフガニスタンをつながっているヒンドゥクッシュの山もインドの一部インドの教会みたいになっていたんです。それとインドの一番古い文化がのサイトがもうインドには残していないというのはパキスタンに今あります。実はその文明は世界中で一番古い文明メソポタミアとエジプトの文明の3番目です。それの名前はインダスバリーシビライゼーション、インダスバリーという文明と、またつまりハラッパン文明ともう一つのサイトはインドのから、カラチに向かって、モヘンジョダロという文明でした。それは今残しているのはパキスタンです。ですから残念ながらもうインドという国の一部でもないんですけど、でも昔のインドパキスタンとバングラデシュも入っていた国の中でした。で今日インドのまたいろいろなインドの近所の国、例えばインドの北にあるのはネパールもインドと親しい関係を持っています。皆さんのご存知のようにブッダシャカムニのが生まれた村はネパールにあります。ですからネパールとインドがとても古い昔からの関係があります。それとインドのまた東北に行くとマインマールとかバングラデシュとかが近所にあります。それとまたインドの一番下南に行くとシリランカがインドの下にあります。そこもインドと文化的にヒンズー教と関係があってインドの一番有名なヒンズー教のお神様ラマと関係があります。それで今日は皆さんにいろいろ昔々の歴史の話だけでちょっとつまらないかと思ってちょっともう一つインドの文化習慣について面白い話多分皆さんがもうすでに知っていると思いますけどそれもしたかったんです。はい、今からそれをちょっと追加に説明します。
はい、皆さん、これを皆さん何を言いますか？皆さん多分知ってる。これをビンディと言います。もう一つのデザインをここに紹介します。これは私が今つけているんで、これをビンディと言います。これはここにつけている理由はいろいろな理由があります。一つはインドの女性が大昔から化粧として飾りとして使ってたんです。手で描いたこともありました。タトゥーみたいなこともあります。で、主にはヒンズー教で結婚している女の人はこれを結婚しているという印としてつけています。で、それともう一つ文化的なもっと深い意味がある理由はこの眉の中にあるこの場所は6番目のチャクラ。まあ、その説明はまた後の話に説明するけど、これは知恵があるところで、ベンジをつけると何か知恵が、あと頭の中の集中力が上がるという信条がありました。それともう一つはここにベンジをつけると何かバッドラックがあると、これをベンジをつけることでバッドラックがなくなる。それを何か皆さんのことを守ってくるという信条もありました。はい。じゃあ皆さん、これを覚えてくださいね。これをビンディと言います。これは何ですか皆さん？これをビンディ。これはビンディです。はい、皆さん、またいろいろな楽しいことを皆さんにお伝えしたいと思います。皆さん楽しみにしてください。はい、それで皆さんご健康に気をつけて毎日の生活を頑張ってください。はい、また皆さんと早く会いたいと思います。またいろいろインドについて面白いことをお伝えしたいと思います。じゃあまた皆さんと会うことを、皆さんに情報を伝えることを楽しみにしています。はい、皆さんよろしくお願いします。これからも皆さんにいい情報を伝えることとできるととても嬉しいです。はい、さようなら。バイバイ。